どうしたん私もっといろいろな人たちにミューズの活動を知ってもらいたいのよね確かに見に来てくれた子たちだけやなくってスクールアイドルに興味ない人にも知ってもらいたいな口コミで広まるのも限界がありそうやし前にのぞみが部活紹介のビデオを撮ってくれたでしょあれをまたやるのはどうかしらいいやん今度はもうちょっと深いところまで撮ってみる タイトル研究家の出番が来たよねニコっちそうね確かにニコに聞くのはありかもしれないわねへえじゃあ今度はニコちゃんがムービーを撮ってくれるんだ楽しみだね今度はどんな内容にするのかな肝心のニコだけ不在のようですがずいぶん張り切ってたみたいだけどどこに行ったのかしらあ来たわ そろっ,、ね、ってるっていうかニコちゃんのこと待ってたんだにゃ今日からしばらくの間私のことをニコと呼ばないようにえ監督と呼びなさい分かったわねああニコっち変なスイッチ入っちゃったみたいやなみんなミューズを知ってもらいたいんでしょだったら生半可な覚悟じゃダメよ いや入れていくわよもっと普通でもいいと思うけどなんか怖そうリも帰りたいにゃほら早く準備あはーいスクールアイドルとして生きる意味今日も殿田海は深く考えながら作詞をしているのだ私のアイディア出しについて取るのですか作詞も大事なスクールアイドル活動の一つでしょ いつもやっててるよように見せてよ海が作詞してるところって私もすっごく興味ある、うん、そんな普通ですよノートに思いついた単語を書いていって後からまとめるような海ちゃんはどういう時にアイディアを思いつくことが多いのそうですねお風呂に入っているときやみんなとおしゃべりをしているときなどでしょうか海ちゃんってお風呂とかおしゃべりの間も。 ちゃんと考え事してるんだねそのノート見てみたいかもななダメですよそんな人に見られたら私の命が命に関わっちゃうの刺激に欠けるわねもっと弓道をやりながら歌詞を叫ぶとか見栄えのするところはないのそんなことしませんそして錦の真紀はピアノに手を伸ばす。 作曲は孤独との戦いでもある変なナレーションを入れるのやめてほしいんですけど作曲ってピアノに向かいながらやるのそれとも出来上がるまでは紙に書いたりするの海みたいに最初はノートにアイデアを書いたりあとはなんとなくのイメージでいきなり歌っちゃうこともあるしへえいきなりできてしまうのがまきちゃんの才能って感じがするな。 そんなんじゃないわよはいはいじゃあバッキーはこれつけて何これバネ腕の筋力を強くするトレーニングツールよこれでムービーも見栄えがするわもうバカじゃないの絶対そんなのつけないんだからふんふんニコッチどういい感じのムービーになってきてるまあ多少刺激は少ないけど。 悪くないわね。ニコ監督の撮り方は、ちょっと変じゃないかにゃちょっと、ナレーションがすごいけど。でも、スクールアイドルに対しての情熱は、やっぱりニコちゃんが一番だから。花よ。だから、私はニコちゃんが思うようなムービーが撮れたらいいなって思ってるよ。ニコちゃん、頑張ろうね。ありがとう、花よ。みんなには、後悔なんかさせないわ。 を選ぶニコ。